こんにちは、アメリカ心臓外科医の北原です。海外の医師が YouTube のコメント欄に届いた様々な質問に答えています。本日の質問です。これはコメント欄というかですね、熊本大学の医学部の学生さんからの質問です。3つ質問あります。まず1つ目が、米国留学がキャリアにどのように影響を与えたんですか。2つ目がですね、米国留学するために必要な準備は何ですか。3つ目は、学生時代にやっておいた方がいいことは何ですか、お伺いしたいです。学生さん、熊本大学の2年生の学生さんがメールで直接連絡をくれた質問になります。まあ、一つずつ答えていこうかなというふうに思うんですけれども、まず一つはですね、米国留学がキャリアにどのように影響を与えたのかなんですけれども、これはですね、例えばこれはもう本当に千差万別だと思うんですね。留学がキャリアをどのように与えたかって、これ結構留学から戻ってきた日本で働く人がこういう質問を受けることが多いんじゃないかなっていうふうに思うんですね。逆に言うと、留学っていうかアメリカに行って今なお現在アメリカでも働いてるっていうと、もうその、継続してるので、留学を何と定義するかってなかなか難しいところだと思うんですけど、もうすでに向こうで働いちゃってたら、それはもう留学っていうのかどうかっていうのもあると思うんですけど、とにかく海外に行くっていうことが、キャリアにどのように影響を与えたのかっていうと、影響を与えてると思うんですね。で、どのようにって言われても難しいですけれども、一つはその語学的な意味でですね、英語はもちろん英語とか、あるいはヨーロッパとか行ったら他の言語ですね、使って喋るんで、その言語でのコミュニケーションが取れるようになるっていうことは、一つ、キャリアっていうか、人生において大きな違いなのかなっていうふうに思います。あとは、価値観とか言いますけれども、別に日本にいても価値観が変わることもあれば、海外に行っても価値観が変わらないこともあって、僕みたいにですね、日本人としてのなんかこう価値観みたいなのを変えずにいる人もいれば、その多様性をすごく感じて、もういろんなことにこう許容できるような価値観を広く持てる人もいたりするんで、いろいろなんと思うんですけども、だから僕が米国留学をしたのは5年前のことになるんですけども、それがどのようにキャリアに影響を与えたのかって、もちろんそれまでは日本で働いてたのが、こっちに来て、心臓外科医をやるようになったっていう、大きなチェンジではあるかなというふうに思うんですね。で、いろいろ考えることは確かにあって、心臓外科医を今やってますけれども、じゃあこのまま心臓外科医をずっと続けていくのかっていうふうな時に、どうなのかな、別のことをするのもなんか面白そうかなっていうふうに思ったりもしたり、そういう変化っていうのは日本に働いてたらあまり考えられなかったかなっていうふうに思うことだし、大きなチェンジで言ったら、例えばこの YouTube チャンネルとか、あるいはチームワードの団体の代表をやってますけれども、そういう活動は日本で心臓外科をやってたらまずありえなかったと思いますね。僕は実は、5年前アメリカに留学するまで、ブログを書き始めるまではですね、 YouTube を始めるまでは SNS とか一切やらなかったんですね。 Facebook、Twitter、Instagram もう全て、ブログなんか、もう YouTube もそうですけれども一切やらなかったんですね。興味もなかったし、見てもいなかったんですよ。それが今となってはですね、毎日 YouTube を投稿して、ブログを書いて、ブログは毎日は書いてないですけれども、こうやって発信をしていると。で、この大きな違いは何が変えたかっていうと、留学が変えたんだと思うんですよね。経験した内容、自分が体験しているものとかっていうのを発信したことで、それを、誰かが受け取って、誰かにとってはためになったり、誰かにとってはためにならなかったり、誰かにとっては面白かったり、誰かにとっては面白くなかったり、そういうものを発信していけたらいいなっていうふうに思うようになったのは留学したからっていうことがあると思いますね。あとは、留学の利点として、やっぱり日本だとどうしてもこういう発信してるとですね、その普通に日常で診療で働いてると、患者さんだったりとか同じ医者だったり看護師だったり、そうこういう番組を見ててですね、それが業務に支障を及ぼしたりとか、そういうことってきっとあったりするんだと思うんですよね。で、僕は適当なこと言えないし、こんな今みたいにですね。で、それがこっちで働くことだったら、日本に帰る場所がなくなるって言ったら、それまでなんですけれども、アメリカで働いてる以上はですね、特に問題となることっていうのはないから、それが、あってですね、こういう活動をすごくよくするようになって、僕はこれが楽しくてやってるからいいかなというふうに思うんで、心臓外科医としてのキャリアに対してはもちろんすごく影響を与えてたと思うんですよね。ただ、それ以上に実は、こういう活動発信だったりとか、チームワダだったりとか YouTube だったりとか、こういうことがたくさんできるようになったっていうのが僕のキャリアに今後どんどん大きな影響を与えていくんじゃないかなっていうふうに思ったりしますね。ちょっと長くなっちゃいそうなんで、2つ目3つ目はまた1つずつ分けて、米国留学するために必要な準備
学生時代にやっておいた方がいいことっていう順番で質問に答えていこうかなというふうに思います。本日もご視聴いただきありがとうございました。このチャンネルではですね、海外の医師が、様々なですね、海外生活のリアルだったりとか医療情報だったりとかっていうのを発信していますので、まあ興味があるなというふうに思ってくれた人はぜひチャンネル登録をお願いします。またこれ面白いなとか役に立ったなとかって思ったら高評価もいただけると嬉しいです。はい、それではですね、また明日、皆さんお気をつけてお過ごしください。さようなら。